緒です。この中に大きい、いや、そういうことじゃないです。生姜を持って帰らされるという一番の誤算。歌舞伎ワンを調べたんですよ。うん、生姜入ってるやつありました。入ってるな、入れるやつやっぱいるでしょ。全部じゃないですけど、入ってるやつもいる。いらない。まあでも根本生姜嫌いだもんね。そんなに食べないです。まあ、したらね、さて、もういらないものをしまっていこうか。靴もらっていいですか。何ですか、靴って。これ俺の、俺の靴。あ、靴はこの靴もらわれるのかなと思って一瞬早速、バンズもらっていいですかって真顔で。真顔で。おお、え、これやばいやばい、事件事件。これ外してもらってないんだけど、外せないんだけど、俺一人で。もうなる？これ。お店でしか見たことない。いや、ね、ビビビってなったやつ、あれ、俺のせいもさ。え？これ笑えなくない？それだけど、そうつけず。これでもさ、あの取れるかな、お店でやってもらえば。取れるよね、あのお店のこういうやつだと。洋服屋さん持ってって、これ。これ取ってくださいって。来る人いないんです。いや、いないよね。これやばない。やべえ、ビビったわ、今ちょっとなんか、こいつってなって。え？おもろいっす。おもろないっす。でもなんか新人っぽかったっすもんね、見た目。めちゃめちゃ。これも取れないから。マジで。破けるかな。やっぱダメなの。怖い、ちょっと。やめっぴ。すごい。ちょっと笑った。さすがに笑いました。こだわりあるやつ。そんなない。内側からとか外側からとかやっぱあるじゃん。それはあります。あるよね。でも履いてたらだんだん関係なくなってこない。くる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 してきてさ。くるくるしてきたら直します。直すんだ。そういう男の人苦手な女性多いと思うけど大丈夫。まあしょうがないです。それはそれはそれでしょうがない。いますか。いや、いいね。いいっすか。うん、濃い濃いデニムに。いやでも濃くなくてもいいけど。誰か、うん、多分日本の大自然のカレンダー変わった方がいいと思うんだよ、この家に。あれ言わないですよね。あ、でもそこ、あ、あるよ。来た来た来た。そのために置いてそうだよ、来年の。来年ですか。いや、もちろん今年じゃないですか。今年じゃない、来年。2個あるけど、2個。はい、1個でいいです。2個でいい。何かいらないかな。誰かにあげるとかないで。チームメイトとかさ、これどう？あ、たぶん大丈夫です。じゃあ、ね、とりあえず、あと3ヶ月ぐらいここに2個に置いてみるってことは。あ、たぶんいらないです。いらない？これか。3日間ずっと干してた。迷ったんですけど、干しました。
どうすか。いいっすか。いいっすね。やっぱ日本感じられるでしょこれ。見たことないんだけど。実際。いや、でもまあいいっすね。でしょ？もう一個多分もう一個だけいいと思う。いや、多分大丈夫っす。なんて言ってたっぽい。いや、一言なんか、うーんみたいな言ってたね。まさきじゃないの。あ、かもしれない、ね、あるよね。言われたら俺さっき Uber のタクシーの、あの空港のおじちゃんに言われたもん。まさきって、いや、結構頼みましたね。艶足りなくない？え？すごっ。で、これ何乗せるの？お米に。いや、これもこれです。あ、これも食べるんだ。醤油味。あ、大丈夫です。箸も入ってます。すごっ。ちょっとイケメンにこれ頼みました。え、美味しそう。え、どうしたの？今日なんかセンスあるじゃん、めっちゃ。いつもあるけど。ちょっとなんか、わかんない。いや、美味しそうじゃない。ここは間違いないだろ。ちょっと怪しいっすか。このなんか食べて。いいんじゃない。いい匂いする。なんか入ってます。これ砂糖っすか。絶対砂糖。え、砂糖かかってるの？スイーツ感覚。あー、出た。砂糖が足りなかったらかけてねみたいな。あれ、醤油も甘いとかない？前多分大丈夫だったら大丈夫と思うんですけど。ザ。ちょっと鼻声も悪くてわかんないっす。美味しそう。つや足りてなくない？つや。まあ死んでますね。魚死んでる？ちょい死に気味っす。How about？ なんか普通にまずくはないっす。逆に俺はありっすね。逆なの？こういう発想ないじゃないですか、日本に。何まずそもそも。チリソース？に？フライドオニオン？醤油かけなかった、つけなかったです。逆にあるかなぐらいです。チリソース辛い、甘い。辛いです、カボピリ辛ぐらいです。不安。炙りサーモン美味しい。そうっすね、うん、チリじゃなくていい。醤油つけてもいいかも。もうすぐ前。別にそうっすよね、うん。
全然いける。なんか全体的に甘め。そうっす、甘めは甘めですね。ちょっと、散らかしてくるわ。鍵。はい。俺、ここの鍵開けるの、そうだ。刺身が一番うまいっすね、やっぱ。安定してる。はい。なんか飲み物飲みますか、そうっすね。